おはようございます。おはようございます。セージソックス、それ自分ので合ってんの？違う。今は朝の7時8時。いやー、風が強くてすごいね。景色が一面オレンジになってますね。お、なんかちょっとうまそうな感じ。俺絶対溶けないって。お、でかい。それ俺のじゃん。絶対こけるって。スープ、うわー、おはようございます。どうすか、ご飯は美味しい？今日は。なんかね、ちょっと晴れてきたかな。あっち太陽当たってる気がする。ね、あっち太陽当たってんだよね。だからそこらね壊れてない。え？照明。あ風で。あ、あと重みだね。え？温まってる？寒いの？家族でこうやって飯食ってただ火に当たるだけっていうのが、実はめちゃくちゃ幸せなんです、僕たち。いやー、この生活にしてよかったわー。洗濯物行ってきます。撮ってるよ。おお、海と川がつながってる川だね。で、あっちほら。めちゃくちゃいい天気じゃね。いいだね。ここ行って引き返そうか。あっちまで行かずに。パパ、ほら海と池つながってるよ。海と、本当だ、海と川？海と池。池。ケンケンパッパケンパヘイ。
できない。